なんか虫狙いよる？おらんよ、そこ。お、工事が。あ、キネヨさんもおる。今、準備中か、あれは。皆さん、たぬきしたらも。ただいま2020年3月28日、土曜日の午後3時12分なんだもん。昨日もお伝えした通り、本日案内所は工事のため閉鎖させてもらってるだろもん。今日一日ご不便をおかけするけど、ご了承くださいなんだもん。それじゃあ今日は案内所の工事でバタバタしてるから、この辺で失礼させてもらおうだろもん。皆さんは良い一日を。え、なんか工事って結構でかかったけど、そんな？ほいということで今回もやっていきたいと思います。スマホが鳴っている。なになに？そして風が強いことが多いな。もしもし、こちら、たぬき商店のつぶきちです。そちら、アイナさんのご電話でしょうか？買い取りボックスに入れてくださったお品物の代金、3万2000ベルを口座に振り込ませていただきました。あ、そうなんよ。買い取りボックスを初めて使ったんよね、昨日の、動画外でやけど。え、でもさ、これ振り込ませていただきましたって言っても引き出せんくない今日。ご利用ありがとうございました。またのご来店をお待ちしております。まあ、別に、お金に困らんけどさ。今。あ、なんか。たぬきマイレージプラス。こんか、お。カタログ充実で毎日も充実。今までに手に入れたことがある家具や衣服は、たぬきショッピングのカタログで手軽にチェックできるってことなのも。便利だからたくさん集めて活用してね。肩書き、ゆるい物欲、たぬきマイル300マイルゲット。これは？カタログをチェックしたっていうことって？チェックしたっけ、私。え、チェックしました？したつもりが全くないんだけども。あ、ここにも。なんかあれやね。こう、毎日毎日、めっちゃ出てくるけんさ。別にこう、ありがたみがそこまでないというか。なんか、金のなる木できてるやんか。なんかこういう、どこ？うわ、びっくりした。あ、ごめんね、つついた。つついた。どうした？アイナちゃん、こんにちは。あは。今ね、アイナ島の新人として、島の人たちに挨拶回りしてたんだ。未来のスーパーアイドルとしては、そういうとこきちんとしなくちゃね。いやー、大抵はしっかりしてる。アイドル系か、モニカは。なるほどね。え、見た目的には姉貴系じゃない？あ、いけない。もう、あたいってば、何のためにアイナちゃんを呼んだの？これを渡したかったんだよ。なになに？プレゼント、ありがとう。そのポップコーンマシーン、みんなに使ってもらおうと思って、毎日島から持ってきたんだ。ポップコーンマシーンを、それぞれに。そういうものじゃなくない？でも、どこによっか、島の先輩に任せするのがいいかなと思って。それじゃあお願いね。改めて、これからよろしく。あは。あ、そういうこと？島の中にってこと？家とかじゃなくて。そういうことか。あれ？てか、この辺にベルの鳴る木、これベルの鳴る木じゃなかったっけ？あれ違った？ちょっと大きさ、え？違くない？わからねえ。まあ、なんかこんな感じでさ、ベルの鳴る木があるやん。でも、まあ、一日に一箇所ぐらい必ず、まあ、ベルの鳴る木ができる、あの、穴があるわけやん。だけど、ま、ちょいちょい、普通に回収して回ってもいい感じやんね。なんか虫狙いよる？おらんよ、そこ。あ、どうも。ちょっと新しい服見せて。あら、アイナさん、こんにちは。また寄らせてもらってます。今日はどないしましょう。売り物を見せて。ルーシーがめっちゃ見よる。はいはい。ほな、今日の商品はこちらになります。解禁シャツかわいいかな。迷彩スカート、ペイズリーのバンダナ。作業着。丸メガネもかけたい。ちょ、待って、丸メガネにしよっか、じゃあ。穴開き太一。丸メガネは630ベルですけど、いかがいたしましょう。買っちゃいます。はいはい。どうしよう、迷彩スカート買おうかな。おおきに。他にも何か見ていきます？迷彩スカート。1300ベルですけど、いかがいたしましょう。買っちゃう。はいはい。どうぞ。ありがとう。あ、工事の音が聞こえてくるね。おおきに。他にも何か見ていきます？大丈夫。おおきに。また来てくださいね。ってことで、
いい、めっちゃおしゃれ。で、迷彩スカートどんな感じ？こういう感じ。なるほどね。まあでもジャンパースカートの方がいいな。全体的にこうポップな感じね。あ、でこれ動画外で拾ったんよ。なんか置きっぱなしにしとったら多分なくなるんやろうなと思って。メッセージボトル。これを拾ったラッキーなやつで。風呂の中でぼーっとしてたら DIY の面白いアイデアが頭にぷかーっと浮かんできてな。せっかくだからこの瓶を拾ったおめえに作り方を教えてやるよ。他のやつには内緒だぞ。匠の技を持つダンベルより。お、ダンベル。仮面？この DIY レシピはもう知ってるや。そんな、あれよ、家建てるときに普通に、ね、普通に、聞いたよ、たぬきちから。あ、どうも。いらっしゃいませ、ませ。たぬき商店、ようこそ、ようこそ。どうしようかな、とりあえずバランスボール欲しいね。これこれ。そちらの商品はバランスボールでございます。お値段は1100ベルとなっておりますが、いかがでしょうか？買います。で、あとはちょっと壁紙と床を見ましょう。戸棚の商品をご覧になるんですね。必要なものがありましたらお持ちくださいませ。じゃあこう。今回、黄色いキッズルームの壁紙？なんか色が違うのがあるんや。普段これ青いやつやんか。キッチュなんやか。うん、黄色いキッズルームの壁紙にするわ。2540ベルでございます。買います。で、さっきの DIY レシピとかいらんけん、ちょっと売っとこう。ありがとうございました。売りたいです。はい。何かご用でございますか？買い取って。買い取りでございますね。では、お売りいただけるものをお見せくださいませ。ってことで、とりあえず、これだけか。カメ。はい。カメの DIY レシピですね。200ベルで買い取らせていただきます。1個200ベルもするんや。これはレシピによるんかな？なんか、いいものが作れるんやったらもっと高いとか。ポップコーンマシーン設置してくるわ、私。ありがとうございました。とりあえず、なんかイベントごととかあった時に、使えるのがいいかなーってことで、ポップコーンマシーンを私は広場周辺に置こうと思う。ポップコーンマシーン。あ、いいね。あ、めっちゃいいね。あ、あるやん、ここに。あ、さっきの場所違うんか。さっき私多分、どれのこと言った？なんかこの辺のやつのこと言ったよね。はい、なんでしょうか。アイナさん、こんにちは。やお。おかげさまで二ほどきも一段落して、生活の準備が整いました。いつの話、結構前やない？アイナさんが初日から様子を見に来てくださったこと、とても嬉しかったんですよ。そうそう。それで、今日お呼び止めしたのは、引っ越しのご挨拶の贈り物を持ってきたからなんです。おー、ありがとう。みんなにもらったものでこう、島の中を充実させていくって感じなんやね。そのケトルは私の地元で流行ってるんです。この島でも流行るかどうかはわかりませんけど、よかったら使ってみてください。ケトル？まあ、でもこれは家の中かな、普通に。今日は急に呼び止めしてすみませんでした。今後ともよろしくお願いしますね。了解。じゃあちょっとびっくりした。お、アンチョビじゃねえか。やっほー、アンチョビだよ、弟子。話しに来たよ。今日もあやなたは平和だね、弟子。あれよね、動物たち同士の会話みたいなの見たいんやけど、あるんかな？今までの飛び盛りみたいに。お。住民挨拶キャンペーン 200×2。で、次に増えたのが、モンキチョウ捕獲キャンペーン。モンキチョウに限定されている。あ、そうそう。で、段ボールちょっと回収しておいて。はい、何でしょうか。やっほー、アイナくんです。僕のお家にご挨拶に来てくれてどうもありがとうね。さっき言えばよかったんじゃないかい？お引越ししてきたその日に素敵なお友達ができてとっても嬉しかったよ。それでね、あのね、今日は君にプレゼントを持ってきたんだ。お友達の印だよ。なになに？ありがとう。今日はみんなから贈り物をされる日や。そのドラはね、実は僕が作ったんだ。上手にできて僕もびっくりしちゃった。ドラ？楽器？よかったら君のお気に入りの場所に置いてみてね。楽器のやつかな。これから僕ともっと仲良しになってほしいな。
よろしくお願いしますです。一旦どういうものなんかを見るために置こう。多分そうやと思うんやけど。待って、わからない。どういうもの？てか、どういう方向？ああ、なるほどね。いらねえ。いらねえ。多分置くことはない。ドラ。あれで誰か叩き起こしたりとかする？せんやろ。あ、花カマキリや、花カマキリ。ちょっと待って、あれも寄贈しよう。このさ、グラフィックが綺麗になったのはいいんやけど、綺麗になった分、虫のリアルさが増しているという、秘宝。よし。イエーイ、これは花カマキリを捕まえた。花で待ち受けるハンター。キレ、おっと。あ、網が網が壊れたよ。ってことは、この後のカマキリは捕まえられないわけだな、私。テントウムシはまあいいとして。はい、タヌキマイレージプラス。昆虫博士になれるかな？島にはたくさんの虫がいるだろうも。いろんな虫を捕まえて、生き物図鑑の虫のページを埋めていってちょうだいね。記録した数に応じてマイルを送るだろうも。まだ10匹しか捕まえてないんか。肩書き、趣味程度の虫好き、タヌキマイル300マイルゲット。趣味程度。なるほどね。趣味でもないけれど別に。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで多分明日？次の日に案内所ができるんやと思うんやけど、新しい。どれぐらい大きくなるんやろ、気になるし、しずえさんはいつ登場なんだい？案内所が大きくなったらかな？謎。